四駆だよ、四駆だけどなんちゃら四駆だけん、なんちゃって四駆だけん大丈夫だったって。ないでしょ。箱番もう見ない、俺見たわけ。PS も汚ねえと思って見た。でも最近の子にしたら、しかも女の子であんなコールあんなと思って。そういうみたいだね。あ、本当。うちのおじさんも仲間に入れておかんだから。PS もそうだね。え？おじさんね。ああ、一緒だね。何色だ。ちょっと全然気にならんわ、色で。心の中は邪悪なんだね。ないじゃん。安いよ。安いじゃん。いいね。天が2回に。なんかシャンパンみたいなやつね。ハムリの中子供の子は駒だって言ったわけ。そう幸せ。本当。2番目のお母さんが釣ってるよ。今どっちになる？それから何年だ。早いもんだって金玉が。そうなの？虚勢証券。虚勢するとなくなる？なんか形とかある。なんだ柔らかい。ゴルの中に。中身取ってるんだよ。うちの犬飼ったけど、まだ虚勢してない。俺も虚勢さないけんかもしれんが。なんか別の番組でもね、野良猫が来てね、ヒロシのシラフの上にね、どったけんのくるくるんですよ。あ、本当だ。エンジンはターボだけど、あれがシートヒーターをついてて、あ、もう何番だった？日産。全然違う。戻った。なんだじゃないよ。なんだのキーワード。お前部屋開けたある。
今日ほとりさんに湧いたね。まずそういうところを勉強するから、息子とか、まあ娘のためにまだやってないけど、息子とか絶対もうやってるのが分かってる。あ、でも俺娘になってるから、ちゃんとお前。いや、でも、お前、一人暮らしだから、あいつにもさせて、お前もそうやわんとんで、だってお前、大学行ったことない。で、嫁に言っとけよって言っとんでしょ。いや、それ言ったら、もって言われた。言ってよ。でもさ、でも、メイン、嫁さんにあげて。あ、ミパパって周りの子が出てきてくれたやつがほど嬉しかったわ。娘も、娘って言っその時代もあったね。だけど今はその娘がいや、多分俺が拒否してると思う。寂しい思いでそこの坂道降り立つな。